使えるという解釈に変えて契約が継続していると認識しているということで言ってきています。だから今の現状としてはそうです。でまた声明文の中で、その辺はちょっと話をさせてもらいます。そういった状況で、5月、1日あって、5月15日にもう一度話をさせていただいて、こういう状況にはしょうがないから、じゃあ、地権者として、6月30日で、もう使うのをやめさせようということで、6月28日について、通告書という形で、使用をやめて返してくださいということを言いました。そこで7月1日になったときに、トラックが搬入されるのを、そこに2人ほどいまして、今日もう6月30日過ぎたからダメだよと、言って止めましたけれども、そうなのということはすぐ電話ありまして、私も環境の仕事をやらせてもらって、今ずっとやってるもんですから、役所というのは、そんなに即決できないもんだというのは分かってましたので、私の意見として、10日から2週間は猶予があるだろうなということを思いました。だけども、他の地権者の中には、もう7月1日から、もう契約がないんだよという認識をされている方もいらっしゃいました。それは役所の方にもそうやって訴えます。そんな中で、島田市のゴミについては、搬入していました。7月の1日から、あまりにも役所の対応が悪いものですから、8月になりまして、8月9日、実は8月4日頃に電話をして、催告書について、話をしたいということで言ったらば、地権者の方々は、災害管理については一切考えが変わらないんでしょうということを言われまして、変わりませんよと、ダメですよと、それを一緒に契約することはできませんよということで話をしたら、それじゃ会う必要がないですよということで、いや、そうじゃなくて、やっぱりこの辺はちゃんとして会って、意思も伝えたいからということで、使うともらって8月9日の日がありました。で、その時に9月30日の催告書を出してもらったんです。で、9月30日について、質問書を出したり、それに対して再質問書を出したりさせてもらいましたけど、あまりにも、いい加減な答えがあってないですから、ここでちょっと対応を。小林さん、すみません、マイクもう少し。対応をちょっと考えながらしたいと思いまして、10月11日の日にロープを張らせてもらいました。で、私らが一番何を恐れているかというと、市民の方が勝手に処分場を地権者の力で封鎖したと言われるのが一番困りました。だから私たちは、今ここの声明文に書いてありますけど、地権者は島田市で発生した生活ごみについては早く契約をしていただきたいと島田市役所にお願いしてまいりました。これは本当のことです。これは最初から島田市のごみだけは、契約してほしいと。したがって、地権者が賃貸借契約を拒否しているのではなく、島田市が災害がれきの受け入れを強要しているんです。で、地権者は10月5日付の再質問書に対する回答について意見しますということで、声明を出しました。向こうは契約書があると言っている。さっき言った通りですね、契約は継続していると考えておりますということを言ってます。しかし契約書はありません。だから土地賃貸借契約書には、契約の成立を証するため、この契約書2通を作成し、甲乙記名捺印の上、各自その1通を所持するとあるが、その契約の事実はない。2番では、用途終了後、速やかに現状復帰を行い、返還するものとする
書いてあるんですけど、これは当たり前のことであって、賃貸借契約がなくても、用途終了まで使用できるという発言だと思いますので、これは容認をできないと。それから回答4でね、支援・協力は人道的にも必要であると考えておりますと書いてあります。ですから、地権者もその部分についてはそう考えております。しかし、島田市行政は長年にわたり島田市のゴミを受け入れてくれた地元の意見に真摯に向き合わないことは人道的でないと私たち地権者は考えます。それから質問4で、当初の契約と違うものであり、さらに賃貸借契約書、地権者の合意、承諾がないまま、実効支配のごとく供給することは、市が無法状態を作ろうとしており、法治国家には到底考えられない事態であると思う。でこの答えについて、島田市行政は、ご理解とご協力という言葉で、頭ごらしに6ヶ月も地権者に強要してきた。また、地権者の合意、承諾について答えていない。以上のことから、役所に契約とはどういうものかというのを分かってもらうために、契約とは2人以上の当事者の相対する意思表示が合致して成立する法律行為であるということをわざわざ書いて、地権者といたしまして、島田市と賃貸借契約を締結した事実はないので、私有地への侵入を禁止しますということで、ロープを張らせてもらいました。これから協議してくださいと言ってくるのか、このままそれが捨てなくていい、その代わりに損害賠償を請求するよと言ってくるのか、それは分かりません。今、サジは、島田市市役行政に投げてあります。また、これは私たち地権者だけじゃなくて、地元の方、反対している方、皆さんに応援してもらえないと、それもできないことですので、その辺またよろしくお願いします。どうもありがとうございます。島田市の最終処分場の入り口は今ロープが張ってあるんですけれども、同時に看板があります。で看板にたくさんの応援メッセージが今書き込まれています。でいっぱいになってきたらもう一つ看板を作ってくれました。でそれも白いところがたくさんあります。皆さん島田市の最終処分場、よかったらぜひ見に行ってメッセージを書き込んでください。周りはとてもきれいなお茶畑ですし、その最終処分場のところを下へ下っていくと有名な蓬莱橋の島田市の市街地側から渡ったところになります。でそういうところに島田市は最終処分場を持っています。ぜひ応援してください。よろしくお願いします。それでは、ですね、順番として富士市の伊藤さん、次お願いしてもよろしいでしょうか。富士市の伊藤と申します。流れはこんな感じで来ました。それでこの次の出せますか。説明がちょっと下手なものですから、今日手書きにちょっとこれ作ってまして、間違いだらけで、後でちょっと修正しますけども、先日18日に4市の瓦礫受け入れるというニュース出ましたけども、富士市はその時入ってませんでした。それは本集客の受け入れ宣言がまだ富士市はできていないので、出すことできなかったという状態だと思います。で、現に今は止まってます。なぜかと言いますと、一番上の最終処分場の合同吉永地と吉永地区という3地区が、富士市、単独に生活って書いてありますが、すみません、富士保全公社、最終処分場を持っている第三セクターが正確なところです。基本的に富士市とその3地区が確認書、協定書というのを取り交わしてまして、そこに富士市以外の廃棄物を受け入れないということが明記されてましたものですから、その3地区で構成されている確認委員会で、それを
反対だということで、7月19日、テレビ、新聞、全部入っていただいた中で、市と向き合って、それを取材の中で、確認の事項を取り交わして、絶対に確認委員会のメンバーは受け入れないということを目の前で言っていただいて、それは全部ニュースに流れまして、それが7月19日です。それ以来、富士市のがれきの進めることができなくて止まっている状態でした。ただ富士市の市長は、市場会館の市長会の会長ですので、絶対このまま引き下がるわけないですから、現に相当な圧力とか、いろんなものをルートをたどって、その3地区の人たちに圧力がかかっています。で、現時点では、吉永市と吉永地区は多分もう、要するに、なんて言うんでしょうかね、OK というか、受け入れの方に回ってます。最後に合同地区、今残ってはいるんですが、おととい新聞発表18日に受け入れという新聞発表があった日に、合同地区の責任者の方から電話がありまして、もうちょっと無理だというような状況が出てきてるんで、とりあえずお知らせしておきますということで来まして、昨日いろいろお話したんですけども、実際ちょっと頑張りきれないかなという状況が実際あると思います。ですので、ちょっと急な話だったもんですから、我々もどういう対応をしていいかを早急にちょっと検討して、多分本州警があるとしたら、早くて11月、遅くて12月、あと1ヶ月余裕があると考えて、その間に何ができるか、早急にちょっと検討して、対応はしていこうということは考えています。ただし、相当厳しい状況であることは間違いないです。で、最初からやはり3地区だけで止められるというか、それはそこだけに依存するってわけどうしてもいかないっていう考えがありましたものですから、そしたら焼却場の周辺の地区の周り、隣接している町内会ですね、そちらで町内会として反対の声を上げてもらえないかと、それを念のため並行して進めてはいました。で、片倉地区という片倉町というところの町内会長さん、副会長さんの方とお話しさせていただいて、そこで9月ですね、5日、町内会として一応焼却場のすぐ隣なもんですから不安があるから、ちゃんと何とかしてくれないと困るということの中に、がれきもそういう脆弱な焼却場でがれきなどもするのはやはりとんでもないということで、その要望も入れていただいて出していただきました。そういう形で一つの町内会で出していただいたんです。ただ早速市の方から妨害があったり圧力があったり今してます。で今それをなんとかしなくちゃということで対応はしてます。と同時に他のやっぱり一地区で弱いものですから何地区の町内会でやっぱりそういう賛同の声を上げてもらえないかということで動いてはいるんですが、なかなかやはり辛いところはあります。ただその辺をどこまでどうできるか、最終処分場地区で頑張ってもらえればいいですけど、多分難しいとしたらばこっちの方で頑張っていただくというような考えはございます。で私の方は一番下に書いてある富士の子どもを守る会という今年になって富士市民が中心で立ち上げた会でいろいろ市に対してはいろんなことをやっぱりやってきましたが、結局試験焼却を防ぐことができなかったんです。6月5日ですね。でその時に結局何を言っても要するに市とか市議とか市長が困る状態がなければ彼らは誠意を持って何かをするなんていうことはまず無理だろうと、そういうふうに判断しました。それで要するに特定の地区、ああいう3地区のような権利を持っている地区ですね、それをまず噂では聞いてましたもんですから、そちらを探してコンタクトを取って何とかしようというふうに特化して動きまして、一応今の一番最初の流れにはなっております。ですのでどうしてもがれきって短期間でやらなくちゃいけない。で反対がものすごく多い。富士市も多分 99. 何%がもう受け入れですから、絆モードになっちゃってますんで、その中で不特定多数に訴えていくっていうやり方が期間的に間に合うかというとなかなかしんどいもんですから、まず町内会というまとまっている組織で、しかも焼却場の
隣接地区でしたら利用がありますもんですからね、その辺をなんとか動いてもらえないかというのは一応今までもやってきたし、ちょっとこれからも至急やっていきたいなと思っています。一応そんな状況で本来は止まってればよかったんですが、そんな状況でちょっと難しい状況が出てきているのをちょっとお伝えしておきます。以上です。ありがとうございました。次は静岡市から大橋さん、よろしくお願いします。静岡市でですね、こちらでは静岡の安心な暮らしを考える会というので、実はこういうチラシをですね、静岡市中に3万枚ほど巻いてポスティングしています。でそれと同時にですね、また別の名前でなんですけれども、静岡の未来を考える会という名前で、障害学習センターでですね、今、週3回、お話し会を、こういったチラシの内容をもとにして、がれきの問題について話す会を開いています。これは今日集まってくださった方は、ぜひまた広めていただきたいと思います。それでは静岡市の話を始めます。この通りの流れなんですが、5月、6月にですね、山田町と大津町のがれきを、約59トンですね、試験焼却しました。で、その直後、6月の22日に田辺市長は、本焼却の表明をします。で、ここまでの時点でですね、その時に市長が言ったことはですね、簡単に言いますと、安全性が確保されて市民の理解を得られたという言い方をしたんですが、一切説明会がなされてない状態で、本焼却の表明をしています。でそれからですね、数日後に、実は6月の、25日から7月24日にかけてですね、パブリックコメントを静岡市が募集し始めました。でここではホームページを通じて、宣伝されていて、やっぱりテレビ、新聞でしか情報を得られない人はですね、ほとんど情報を得られない状態で時間が過ぎていき、でそれでもですね、結果としてパブリックコメントは反対がかなり多数、7割ほど反対のコメントが集まりました。でこの辺りはまた実は会議請求してまして、内容もチェックしております。それからですね、でその後、7月21日と27日に初めて、市民向けの、説明会が、市の方から開催されました。ただしですね、この日21日なので開催されたのは両方とも同じ内容なんですが、どちらも最初は放射能のことに関する知識を得ようみたいな感じの講演会的なもので、後半は廃棄物処理に関する、それもまた講演会的なもので、会場に集まった人は大体やっぱ告知がない状態なので、1000人入る会場で50人程度で、清水の時は3、40人でした。そのどちらも僕は参加したんですが、で皆さん心配だからやっぱり参加してるんですね。でやっぱりがれきのことについて、市に対して、専門家に対して質疑をしたいんですが、ここで受けられる質疑というのは、この先生が話された内容のみについて、お答えしますので、それ以外のことについては質問しないでください。質問がある方はアンケート用紙の裏にアンケート用紙に記入するところがあるので、それを書けば後日市の方から連絡させていただきますというようなことで、その場で多数人数がいるところでですね、必要以上のことは喋らないという体制で話を進めていきました。で後から分かったんですが、そこで質問を出した方がですね、いまだにまだもらってないという現状も実はありまして、それぐらいお粗末な感じで静岡市はことを進めています。それからですね、現時点で、9月の時点で、本焼却、年度内に3900トン燃やすという話が出てきまして、でそれを、聞く前の時点でですね、試験焼却終わった頃から、私たち、実は私と妻と2人でこの会をやっていて、大勢いるような会ではないんですが、
とにかく市民の方たちがあまりにも情報が少なすぎるので、そのポスティングをすることによってまず情報拡散と、あと継続的に説明会お話し会をすることによって実際の現状を知ってもらうということ、それとインターネットやツイッターとかフェイスブックを使って情報収集、情報拡散を行ってきています。で、ちょっとじゃあ、もし森田さんの方に、その他のことで話していきたい。皆様、こんにちは。急遽バトンタッチになりましたけれども、私は静岡県内で自然環境保護市民グループのセーブジャパンネットワークというグループを立ち上げております、森田優馬と申します。代表をやらせていただいております。我々のグループは廃棄物処理のスペシャリスト、私もエネルギー研究をしているんですけれども、科学者もいらっしゃいまして、弁護士の方、あとお医者さんもいらっしゃいます。そういう方々の知見を合わせてですね、静岡市をどうにか協力できないかということで、大橋さんの方を協力をさせていただきまして、静岡市の環境調査、汚染環境汚染調査と、あともう一つ公文書公開請求を行いました。公文書公開請求はですね、全部の市町に対して僕ら行いまして、浜松、島田、静岡、富士、裾野の公文書、今全部すべて私が持っています。で、この公文書の中でですね、静岡市は約試験償却に400万円ぐらいかけてですね。この400万円ぐらいかけた試験償却の費用を皆さんに知らせていません。で、私、東部の三島で、主に活動しているんですけれども、東部はですね、早い段階で震災瓦礫の受け入れを発表する市町がとても多くて、というのは細野前環境大臣の選挙区でありまして、東部はですね、かなりの数の市町が震災瓦礫を受け入れるということで、もう早い段階、4月、5月の段階からわーっと一斉に手を挙げまして、住民説明会を開催しました。これにはですね、環境省の中部局も来まして、県も来ました。それでこういうような壇上でですね、市の幹部全員揃って、各市町でですね、200人単位ぐらいの住民を呼んで説明会を行ったわけですけれども、静岡市はそういう説明会を政令指定都市でありながら1回もやっておりません。これがですね、今公益処理ガイドラインに書いてあるスキームと全く反することでして、静岡市はそもそもそこに問題があります。で、我々じゃあ何をしたらいいのっていうのがここ今聞いている方々の思いだと思うんですけれども、やっぱ環境汚染調査を進めなきゃいけないので、最終処分場の汚染だとか焼却炉の汚染を我々が監視をしてそれを検査しなきゃ、民間の方で検査しなきゃならないということで、効果売塵法という売塵法を利用しまして、焼却炉から出た気体をですね、焼却炉500メートル1キロ圏内にですね、いろいろ衣装ケースみたいなものを仕掛けまして、そういう焼却炉から出た、汚染物をですねキャッチして、それを微量測定に出すということを、今年のですね、6月ですね、試験焼却の時に仕掛けて実行しました。これはですね、幸いなことにフランスの政府の、認定の測定機関のアクロというところがあるんですけれども、アクロがですね全面協力してくれまして、この検体をですね、富士市と静岡市の試験焼却で行った検体をですね30数検体アクロに送って今検査してもらっているところなんですけれども、その他に国内でその検査の実証を取るために某、名古屋にある国立大学、もうそれ以外は分かるんですけど、国立大学の微量測定のもうスペシャリストの教授に今お願いして、そっちも、微量測定進めてます。で、その結果がないとなかなか公表はできないんですけれども、実はですね、ある一部でですね、セシウムのピークが検出されまして、99.99% 放射性セシウムが取れるっていうのがですね、ちょっと崩れつつあるかなっていうような気がしております。で、静岡市はですね、今大橋さんから説明あったように、とてもスキーム的に不備だらけでして、なんと最終処分場が22年経過しています。で、この最終処分場はですね、環境省の公益処理ガイドラインによりますと、
先ほどケンギさんのパワーポインターでもあったんですが、二重シート、そこに二重シートを引いて、処理しなきゃならないということで、広域処理ガイドラインに記載されておりますが、それはどこの市町でもそういう管理をしないまま、これが、進められています。で、この二重シートはですね、過去にこれが破れて漏洩したっていうのはたくさんありまして、三島市ではですね、最終処分場が、破損しまして漏洩事故を起こしました。十数年前です。それで最終処分場が機能しなくなったっていう過去があります。で、最終処分場の遮水シートの保証期間っていうのはですね、大体10年から15年なんですよ。それがですね、静岡市は22年経過しています。これは大変問題なことであって、その整備をなしに最終処分というのはできません。今回の広域処理ガイドラインのスキームでは、焼却炉と最終処分場はセットですので、焼却した後に自分の市町で最終処分しなければ成立しません。ということでですね、静岡市は最終処分できない可能性があります。で、静岡市の場合、南沼上地区っていうのが最終処分場と焼却炉を持ってますが、そこの自治区にですね、こういうような事実をちゃんと説明して、もう一度市と交渉していかないといけない状況になっていると思います。これは私からの補足説明であります。で、次、裾野の件に僕もお話をしますので、その裾野の件でちょっと県全体的なことと、静岡市の補足をもう一度させていただきたいと思います。じゃあ、小川さん、ちょっと締めていただきたい。それでですね、静岡市のその廃棄物政策課はですね、どこも一緒なんですが、本当にこれ安全なのかというと、とにかく安全だから、試験焼却の結果が大丈夫だから、安心してください。もうそれが OK なので本焼却に行きますというようなことを言っていて、でそれでも市民の中で反対の声があったり不安に思っている人たちがいるということなので、より厳重にチェックを厳しくしていきますというようなことを担当課の課長さんからこの間メールをいただいたんですが、実際に静岡市の方はですね、ホームページにアップしている実際の本焼却でのですね、測定項目だとか測定回数というものが公表されておりまして、で焼却灰の放射能物質濃度は1ヶ月に1回のみ測定、それから排ガス中のアスベスト類に至っては6ヶ月に4回のみ、こんな、数字で本当に安心だとか安全というのは担保されるのでしょうかというのを、この待っている時間でちょっと確認した項目なんですが、そういう状況で市はとにかく安全ということだけを言って進めているので、ぜひ今日のいろいろな方のお話を聞いてやっぱ疑問に思ったりした方はもう本当時間がないので、一人でも多くの方が声を上げてどんどん質問問題を提起してもらわないと何も変わらないと思います。でやはり皆さんおっしゃられてますけれども、圧倒的にその情報が足りない方が多いとか、あと無関心っていう人がやっぱ多いので、そのために僕が先ほど言ったような活動を続けながら広めることっていうのをするしかないなと思ってやってきていますし、これからもやっていきます。で今日お配りした資料の中には、このチラシも入ってますし、来週月曜日にはですね10時半に青葉公園のところに集まって、その担当課市長に対して、手紙を持ってみんな大勢で押しかけようよっていうようなイベントも考えてますし、それ以外にもその日は午後にカフェでまた、お茶でも飲みながら軽く聞いてよっていう形でお話し会を開いたり、あとは、通常通り障害学習センターでもやっておりますので、ぜひ皆さん声をかけていただいて参加してください。よろしくお願いします。では裾野市の方よろしくお願いします。再び登場しました。すみません。森田と申します。今静岡市の大橋さんの説明の通りですね、やっぱり一人一人が疑問に持って、ちょっと待ってくれないかっていうことを言わないといけないことなんですけど、やっぱり皆様の同意が必要なので、今回のスキームではですね、一部の人間だけの決定で行われることではありません。
特に静岡市は政令指定都市で、かなりの数の市民がいます。その市民がほとんど知らないという現状がありまして、やっぱり市に対してもっと説明会を求めることが大事だと思います。で、静岡市の話も絡めて、ちょっと裾野市の現状を、お話しさせていただきたいと思うんですけれども、裾野市はですね、これざっくり見てもらえば分かるんですけれども、ちょっと時間がないので飛ばしお話しさせていただきたいと思います。試験焼却4トンやりました。試験焼却4トンです。これにかかったお金って皆様ご存知ないですよね。なんとですね、裾野市はですね、大体放射能検査だけで186万円かけました。これはとてもじゃないけど、市民感覚として186万円も放射能検査でかけるっていうのは、ちょっと普通じゃないなっていう気がします。で、総額的に言うと大体211万円ぐらいの試験焼却というのがかかっています。で、補足としてですね、浜松から言いますと、浜松で大体交通費も入れて約300万円ぐらいですね。で、島田で大体約100万円ぐらいです。これは富士も大体約100万円ぐらいです。それぐらい試験焼却、たった1回の試験焼却で、そういう1回、2回の試験焼却で、そのお金をかけているということですね。そのお金があればですね、現地の仮設住宅をもうちょい立派なものにしたりですね、十分できるっていうような額です。で、裾野はですね、実は静岡県の東部というのは特徴が少し中部と西部と違いまして、まず富士山が近いということと、柿田川という天然記念物の水が流れているということで、環境保全団体がすごく多いんですね。で、我々が赤いグループなんですけれども、年配者のグループがとても多くて、その方々がですね、裾野市に対して、要望書を出します。なんで要望書を出したかというと、裾野市の最終処分場の地下はですね、柿田川の水脈でして、過去にサファリパークを建設したときに重金属汚染されるんじゃないかということですごく騒ぎになりました。そういう経緯もあって、柿田川を保全する団体がですね、猛抗議を裾野市に説明が足りないということで抗議をしております。今でも抗議をしておりますが、柿田川っていうのはですね、大体40万人の人が、飲料水だとか工業用水とかということで利用して40万人の人が使用しているんですけれども、主にですね、柿田川緑のトラストというすごく立派な財団法の団体がありまして、柿田川を保全するのに命を懸けている団体なんですけれども、その団体がですね、最終処分なんでまだ説明が足りないと、近隣の沼津市、三島市、神奈美町、清水町、そういうところにも説明がないままこれを実行するのはおかしいということで今抗議をしております。ですが、抗議の結果虚しく、10月11日にですね、3週間に2日というちょっとわけのわからない、量で、処理することということになっています。大橋市長というその市長はですね、小児会議でしてですね、本当はですね、放射性物質に対してより安全細部をとって対策をしなきゃいけない方なんですが、市民の話は全く聞かずにですね、着々と実行しているというのがやっぱり他の市町と同じだなっていうような気がします。その中で私の資材を全部投げ打ってまでも震災瓦礫を受け入れると、投げ打ってまでも保証するということで、もし被害があった場合保証するということで声高く広報活動をしておりまして、その割には3週間に2日しか受け入れられないんだなというちょっとした矛盾があるんですけれども、もともと裾野の最終処分場もそうですけれども、実は浜松の最終処分場も22年経過しておりまして、裾野もですね、十数年経過しているんじゃないかなというふうに思われます。で、先ほどの話のちょっと補足なんですけれども、遮水シートっていうのは日本遮水工協会というところが保証期間を大体10から15年で設けているんですけれども、その期限を過ぎている市町がほとんどなんですね。なので環境省のスキームから言うと、二重シート、これで二重シートっていうのはプラスチック製でできてまして、プラスチックっていうのは経過するとすぐ硬くなります。硬くなって破れますのですぐ浸出するということで、その二重シートもしないまま、瓦礫が来るということで、環境省は自ら公言している公益処理ガイドラインにも沿っていないということで、もうむちゃくちゃな状態で今やられようとしている状況があります。はい。で、その静岡の受け入れの量なんですけれども、皆様これ一つ覚えてください。23,500トンです。これはですね、23,500トン、山田町と大槌町の瓦礫を受け入れるということで、今年はですね、年度内に4,100トンなんですけれども、
総量的に言うと23,500トンですね。この23,500トンはですね、環境省が発表している岩手県の処理量、大体最小で1000トン、マックスで2000トンぐらいですけれども、その量と比べてもですね、たった2週間程度なんですね。で、他の市町もあるからそうにはいかないよっていう質問もあるかもしれないんですけれども、実はさっきもちょっとお話があったように、太平洋セメントっていう岩手の会社はですね、4月に社長が変わりました。4月に社長が変わって事業計画書を発表しまして、太平洋セメントはこれから80万トン受け入れますよということで発表しました。で、80万トン受け入れるって発表したことに関して岩手県はですね、じゃあ50万トンお願いしますということで、太平洋セメントに50万トンお願いしたんですけれども、実は公益処理、岩手県の今現在の公益処理分というのは20万トンです。そうするとですね、太平洋セメントは80万トンということで公表しておりますので、岩手県が受け入れる量50万トンを引いてですね、30万トン余力があるということです。その30万トンの内訳のうち公益処理分というのは20万トンですから、そこに20万トン乗せてもですね、あと10万トンが太平洋セメントで余分に処理できるということで、そうなるとですね、もう静岡県に持ってくる意味がもうそもそもないわけですね。で、今地権者様の話からもあったようにですね、役所というのは1回決めたことっていうのはなかなか覆さないんです。なので今処理量がないなというふうに分かっていてもですね、1回決めたことを既成事実を作るためにもうこれを実行するというところに入っております。ですのでやっぱり民意が必要です。民意が必要なのでやっぱり自治区に対してですね、自治区の決定だけでこれは決められていいものだろうかということでですね、やっぱりその声を上げてもらいたいということで、我々署名をですね、自治区に対して、反対じゃなくてもいいからとりあえず勉強をしてとりあえず全ての面でクリアしてからじゃあ、受け入れるか受け入れないかっていう話の場に立つということで、一日でも遅らせることを目標にですね、まずは地域住民が賢くなっていろんな選択肢の中で選択できるようにすると。民主主義はですね、やっぱり選択肢の中で我々が選択する自由がありますから、市の説明だけ聞いて選択をするのではなくて、市民側の説明を聞いたり、より詳しい専門家の話を聞いてですね、そこでチョイスしていくっていうのは民主主義のやり方なので、まずは自治区に対してそんな強く抗議をするっていうことではなくて、まずは話の場に立ちませんかと、もうちょい勉強して、もうちょい事実を知ってから、市と、交渉に入りませんかということでですね、その要望を我々はするために署名を集めております。ですので、賛同いただける方はですね、帰りにですね、その署名を書いていただいて、自治区に対して、自治区の区長さんはそんな責任は本来ないんですけれども、今のスキームですと、自治区の区長さんが賛成をするとやってきてしまうというスキームになってますので、そこをなんとかするためにですね、自治区の区長さんに、ちょっともうちょい考えてくださいということで、お願いできればと思っています。で、その他にですね、実はですね、静岡県と静岡市というのはなかなか議員さんで声を上げてくれる人がいないんですけれども、幸いなことにお医者さんでこの県内の総合病院に勤務しているお医者さんがですね、これに関して、ちょっと待ってくださいと、医師の立場からしてもそれはちょっともっと考える時間が必要ですということで、その意見書をですね、我々にいただきました。それをもって、ちょっと自治区の区長さんの方にもうちょい考え直してくれませんかということで交渉したいと思っております。あともう一つ残り1分ということで言わせていただきたいんですけれども、実は環境省はですね、焼却場の、検査で、焼却炉から出る排ガスを検査していると言ってますけれども、この排ガスにトリックがありまして、この排ガスはですね、固体と液体しかかかってません。なんと気体は測ってません。この気体を測ってないで安全だ安全だということで広報しております。この2点ですね、最終処分場の整備の不備、焼却炉は気体を測ってないということで、もうかなりの、説明責任に関して環境省は不備がありますので、そこら辺の追及もですね、皆様どんどん市に対してなり、していただきたいと思っております。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは短い時間ではありますが質問の、
富山から来ました。本日はありがとうございました。いろいろと参考になる意見を、聞かせていただけたんですけれども、フランスのアクロという会社が全面的に協力してくれたということなんですけれども、私たち市民団体としては、やっぱり費用面とかそういうものもちょっと不安に全面協力っていうのは具体的にどういうことなのかっていうのをお聞きしたいです。実はですね、アクロはですね、この回の公益処理に関してすごく懸念しているんです。アクロって歴史のあるフランスの NGO なんですけれども、今回の震災がれきの焼却に関して、やっぱ国際ルール的にですね、放射性物質を少しでも含んでたものは集中管理するか、もしくはとどめるということが原則なので、国際的にはですね、そういうルールを無視したことに関して、日本にとても懸念を持っています。実はですね、そのアクロに通じる中継をしてくれたのがですね、フクロウの会といいまして、福島老朽原発を考える会っていうのがあります。これ歴史もうちゃんとした会なんですけれども、福島老朽原発を考える会がですね、我々にアクロを紹介していただきまして、アクロとですね、の理事長とデイビッドとですね、直にやり取りをさせていただいたところ、快く承諾してくれまして、ゲルマニウム半導体、アクロのゲルマニウム半導体で医療計測をしていただいているという状況ですね。で、一点ちょっと言うのを忘れたんですけれども、富山の先ほど健貴さんが、ND、基準値を高く設定しているからわからないんだよっていうふうに言っておったんですが、一つの方法としてスペクトルチャートというものがございまして、放射性物質っていうのは濃度の他に、スペクトルというそういうチャートがあるんですけれども、そのスペクトルをちゃんと見ないとですね、ピークがどれぐらいになっているかっていうのがわからないわけです。こういうのは市民に説明してもわからないということで全部省いているわけですよ。で、その富山の方でもやっていただきたいのが、やっぱりスペクトルチャートをですね、開示させるということですね。そうすると、いくら微量であってもスペクトルチャートにピークがありますと、これはセシウムが検出されているということですから、そのスペクトルチャートを入手するということが大事です。今、静岡県の方はスペクトルチャートを入手しようと僕は公務省で頑張ってますが、なかなか出しません、そのスペクトルチャートですね。ですが、今回、裾野はようやくスペクトルチャートを出すということで、今、公文書届くのを待っております。そういう状況です。すみません、ありがとうございました。各地からの素晴らしい分かりやすい現状の報告いただきまして本当にありがとうございます。私としては今日の日っていうのはなんとか無事に迎えられたっていうのがね、すごく感慨深いというか、なかなかその県内の瓦礫のグループがなかなか一緒に集まる機会っていうのが設けたくても設けられないっていう状況がずっと続いてきてまして、今日は本当にちょっとすごく嬉しいです。すいません、質問じゃなくてちょっと思ったことを述べさせていただく時間になっちゃって申し訳ないんですけど、よろしいですか。じゃあお願いします。はい、ありがとうございます。ここに来場できました皆様だけじゃなくて、瓦礫問題のスタート時点からインターネットを介して、情報の共有とかたくさんその他アドバイスまでを届けてくださった全国の面識もない方々もすごくご協力をいただいてここにたどり着いたと私は思ってます。その方々に、ここにはいらっしゃいませんけども感謝を申し上げたいなという思いでおります。本日の動きで、県内のマスコミの皆さんちょっと今日来られていらっしゃるのかどうかちょっとわからないんですが県内のマスコミの皆さんにも本当にようやく真剣に、この汚染瓦礫の問題の本質を、ご理解いただいてしっかりと記事にしていただいて状況を最後まで追い続けてもらえることを本当に願いたいと思っています。大げさかもしれないんですけれども放射能に関わる問題っていうのは原発にしろ瓦礫問題にしろ問題の本質は同じで、全て聖戦聖なる戦ってちょっと大げさかもしれないんですけど聖なる戦に値するような大きな問題だと私も思っております。そういったことで、俺が先に気づいたんだとか私が先に動いたんだよとかっていうような前に出たい気持ちっていうのはそれぞれ皆さん持ってる方もいらっしゃるかもしれないんですけどそういったことを抜きに
やはり全体で瓦礫の問題にしっかり取り組んで連携して必要なところは情報共有をして行っていくっていうのが一番今大事な場面になってきたのかな。だから不思議なことにこの13日に富山の方にもご参加素晴らしいお話をいただいてのこの素晴らしい機会を皆さんの方で企画いただいたと思いますのでいろんなことはあるかもしれませんけれどもそれぞれの働きの相乗効果でこの場が作られたと思っていただいてこれ以上汚染瓦礫の処理を、危険な処理方法のままで県内で進めさせることがないようにみんなの力で阻止できていけたらいいのかなと私は思ってます。長くなってすみません。最後に本日も受付の方でずっと頑張ってくれていた藤枝の志田ゆりさんにちょっとここでお礼を申し上げたいと思います。ある意味彼女のような方が裏方をいつも担ってくれているおかげでこういう大きな会もできている部分があると思いますので一言だけですが、はい、以上です。ありがとうございます。はい、じゃあ、はい。すみません、先ほど静岡の安全な暮らしを考える会のこのビラですね、これがありまして、その後、静岡市はですね、慌てて西ヶ谷の方で、説明会を開くというような情報がありまして、それで、何人かの人が、この、その回覧板といいますか、それがあって出かけたところですね、町内会長さん以下数名の人以外は締め出されたという状況があります。要するに丁寧な説明というのはアリバイ作りでありまして、実際に先ほど日本人は抗議をしないっていうんだけど、そうじゃなくて最初から説明する気ないんですね。でどんどん進めたいということで、本当に僕らも絶望的な気持ちでいるわけですよ。だけど今日瓦礫の説明会があるということで勇気づけられてきてます。だから町内会にどういうふうに伝えたらいいかっていう本当に切実な思いで、実際に静岡市内では3つの町内会の町内会長さんしか判をしてません。その人たちだけしか、関わってません。ですから全然説明ないんですね。で実はその今の経緯について木下幸太さんの、放射能防御プロジェクトですね、それに、昨日アップされましたこの経過がですね、今日ですね、すいません、福市の放射能についてっていう、そのすぐ後に静岡市の瓦礫のその説明会についての経緯が出ておりますので、彼のブログを見ている人多いと思いますので、かなり拡散されると思います。それだけお伝えします。ありがとうございます。それでは最後、青木先生、締めていただきましょうか。それぞれのですね、地域で、一生懸命とにかく戦ってらっしゃる皆さんのご報告がこういう形でね、一箇所で聞けたというのは良かったと思うんです。で、かなり悲観的な人と私のように楽観的な人がいましたけれども、ちょっとまとめっていう一つの情報なんですけども、結局大体皆さんの情報をですね集めると、私たちの日本の国がですね、ほとんどお隣のですね、北朝鮮だとかどっかとかですね変わらないような、本当にこれが民主国家なのかなっていうような状況があるということで、普段は多分さっきご意見あった方も含めてですね、普段我々はあんまりそういうことを感じないんですけれども、何かを本当にやろうとか、
何かを知りたいという話になってくると、そういう壁があるということが、今日皆さんの報告の中で分かったと思います。でその時にですね、私自身もゴミの問題で、何十年ずっとやってきたんですけれども、彼らは一つじゃないんですよ。こういうことをやってるとですね、その裏に悪の帝王がいてですね、全部その意識されて何かをやってるかのように見えるんですけども、多分もうそうなったら世の中はおしまいかなとは思っている。そうじゃなくって点でバラバラで自分の利益しか考えないような人たちがですね、上位離脱のもとにやってるんです。でそこがちょっとね隙間だと思ってるんですよ。だからどういうことかというと、こういう時も国に対してどう攻めるかっていう攻め方の問題だとか、県レベル、あるいは我々自治体間がつながってですね、情報交換してどういうふうに攻めていくかっていうことをやっていくと見えるものがある。で例えばさっき、静岡県は岩手県の瓦礫を持ってくるわけですけど、山田町だに大槌町の瓦礫を持ってくるっていう話になってるんですけども、さっき宮城県の瓦礫、これはもう瓦礫の処理量が減ってですね、55% 削減したというご報告をさせていただく。で国はですね、建前としてどういう建前をしているかというと、被災県でまず市町村で処理できないのは隣の市町村に手伝ってもらってください。その次は県レベルで何とか処理できるかどうかを検討してください。県レベルでできなかった時には隣の県の助けを借りてお互い助け合ってやっていくようにしましょうというのが一応、広域化の方針の前のですね基本になっている。そうすると宮城県は685万トンのうちですね、375万トン瓦礫お願いしますって言ってたんだけど、瓦礫は用意できなくてですね、現実的には JV との契約を更新しなきゃいけなくなる、変更しなきゃいけなくなる。そしたら大きな穴が開いてるわけです。岩手県の今広域で持っていこうとしているのがたかだか15万トンなんです。そしたら宮城県の穴開いた分にですね処理してもらえばいいわけです。でなんでそのことが言えるかというと、これ環境省は、予測を大幅な大きなですね予測を立てて予測を間違ってしまったためにどんな問題が今現状で出てるかというと、先ほど、2000億円を440億円減らしますっていう契約をやったと、そのお話をしました。で皆さん聞いてて 55% 瓦礫を減らしたんだったらですね、2000億円の契約だったらなんで1000億円にしないのかって普通は思いますよね。それできないのはなぜかって言ったら、例えば仮設焼却炉を、3年間で処理しなきゃいけない巨大に見積もった瓦礫量を3年内に処理するために300億円の金をかけて仮設焼却炉を作ったり破砕施設を作ったりして設備投資してるわけ。本来だったらですね、きちっと見積もっていればその半額で済んだわけです。その責任がですね環境省問われる立場にあるんです。環境省の、事務次官の首が飛ぶ、あるいは大臣の首が飛ぶぐらいの出来事です。したがってですね、最低限もうここまで来たんだから岩手県の瓦礫をどっかに持っていくんだって宮城県で最低処理するぐらいのね話をしろと。でこれは国に対して僕らとしてもですね要請していこうとは思っています。で今日ですね大きなテーマとして、富山県の皆さんが山田町に行かれて、でなんで山田町に調査に行かれたというようなことを含めて
報告、していただいたわけです。で、実際にですね、5月に行った時、あるいは8月に行った時、もう木くずはゴロッと減っていたという報告をされました。で、富山県ではですね、どうも怪しい知事が怪しい様子になった。つまり今までは木くずを受け入れる。で、市町村長さんも木くずを受け入れるんだから安心ですよと、ちゃんと洗った木くずだから安心ですよというふうに説明してたんだけども、それがもう一部でですね、木くず以外の可燃ごみも受け入れるみたいな話になってきているというお話があります。で、先ほど私の方で、お話しした8月7日に環境省が報告したやつではですね、富山県はもう、富山県はですね、このがれきについて木くずっていう形ではもう限定していない。木くずっていうのを取り払って可燃ごみにした。で、木くずっていうことでまだ山田町の木くずっていう形でこだわっているのは静岡だ。それで静岡県に聞いてみたんです。つまり実際にもう岩手県の木くずはガクッと減ってるんだと。減っていてね、富山県はもう木くずは富山県に持っている木くずがないっていうような話になってる。なんでそういう状況の中で静岡だけ木くずを引き受けるんですかと聞いてみたと。そしたら富山県はですね、木くずなくったって別にいいんだって言ってる。だからもう残り少なくなった木くずはですね、静岡県のために持ってきますって言ってるわけです。全くね、口から出まかせの適当なことなんです。それで富山県ともっと情報密にして、この3部の中で話になっていると思うんですけれども、本当に、今日の大きな点、本当に木くずはもうあるんですか。これはですね、私もずっとゴミ問題に関わってきたんですけれども、皆さんも、新聞紙、ステーションに、出したときに新聞紙の値段が高く売れるようになるとですね、持ち去りが発生するんです。この木くずについてはですね、情報が出るたんびに木くずの量が岩手県に減ってるんです。なんで減ってるかって言ったらですね、多分あちこち置いてて、そんな管理人なんかつけることできない。多分持ち去りがですね、発生してきてる。だからつまり再生利用、ボードだとかそういうのに再生利用するための木くずだったら有料で売れる。有料で売れるものを何で持っていく。なんで岩手県内でもですね、ゴミとして処理するっていうのはクエスチョンマークがつくような状況になってるんじゃないか。そこらはもうちょっとお互い情報交換してですね、やっていけば、その木くず問題についてもっと思ってます。で、あと、一つだけ、島田はですね、本当に頑張ってくださって、この瓦礫問題でいうとですね、島田の地権者、周辺の農家の人たち、それを支えた市民の人たちが頑張ってくれてですね、最終処分場